超カイリンさんによる顔を覆った面が何回も変わっていく変面や、超レイさんによるコマ回し一輪車を披露していただきます。ここで超カイリンさんのご紹介をさせていただきます。超カイリンさんは中国河北省出身、6歳で河北省が芸術学校に入学、7年間を経て河北省脱技団に入団、その後2000年に来日し、2003年にテレビコマーシャルに数多く出演し、その技術で話題をさらっていきました。それでは超カイリンさんと